ありがとう、受け取ってくださり。なんか売られてないか心配だったの。そう、どうしよう、300円とかで売られてたらとか思っちゃって。そうだ、ありがとう、受け取ってくれて。斬新ってか、私さ、こんな服の色持ってないからこんな服を持ってません、私は。でしか、まさか私が紫を着るとは思いませんでした。しかもコージさん、小林くんファイティングにも終わった。そうなの、初見。おまちゃんレジャープールで遊んでたんだ。あたる、こんばんは。今スタート。愛媛県も、あ、そうなんだ。ケンタさん、こんばんは。その服紫すぎみたいだねそうですよ、ブーメランですよ、帰ってきちゃいました。私に、私が初めてのお話し会でファンの方にね、うわ紫色みたいだねその服って言っちゃったんだけど、別に私はそれは、え、あの悪口じゃないよね全然。え、私は思ったままに紫芋みたいな服だねって言っただけで、まさか自分がこの紫芋カラーの服を着ると思うとは思わなかったです。そう、ブーメランだよね、ブーメランっていうのかな、こういうの。帰ってきたよね帰ってきた。ゆうさん、こんばんは。つむちゃん、こんばんは。いい、あ、もうよっほー、ラウェイだったんでね。そう、夢を見ました。紫いいね、紫。でも私そう、赤も着てたんだけど、なんか赤がちゃん、なんか、まあ、今年のなんかテーマ、カラーズのさんのテーマから赤だったんだけど、赤が壊滅的に似合わなくて、どっちで配信しようかなと思ったんですよ。そうだけど赤が壊滅的に似合わなくて、私紫の方が似合ってるねって言われました、メンバーにも。ラパが可愛いよ、ありがとうございます。さん、こんばんは。サイン入りタオルかな。そう、受け取ってくれる方がいるかなと思ってめっちゃ不安だったんだけど、ありがとう。ひっくさん、こんばんは。売れませんよ、ありがとう。鉄次さん、大切にしてください。なんて書いてたやつだろう。そう、なんて書いてたんだろう。マラさん、こんばんは、お疲れ様です。そうだ、配信もあったんだよね、ヨドガは見れなくて。メイク着なかった分ありがとう。夜中でヒーターに来てくれてありがとうって言われてました。そんな正夢になるよ。奥さん、こんばんは。キュウニーさん、ヒーター、画像を見ながら、藤井風さん、なんだろう、紫色ならみんなでお揃いにしようぜ。急に厄介入り、ただいま。いいな、あ、見たよ、わたる、綺麗だった。なんか花火を見ると愛子さんの歌が頭に蘇る、いや、なんか再生されるんだよね。私だけこれ、なんでやねん。ゆかやまさん、先で嘘、紫芋カラー、そう紫芋カラーなんですよ。え、珍しくない、私がこんな色を着ることは、まずこの配信では初めてかも。私はまあ同じ服ぐらいとかしか着ないし、決まってきてるから私服の色も。今にきさん、こんばんは。かちゃさん、いたん、あ、七瀬しずさん、こんばんは。カウンター、カウンターとか言うんだ。え、今日気づか、え、でもね、なんかそう、ペンライト、なんか私のペン色、ペンライトカラーだと思ったんだけど、先輩、まあ主に先輩たちのライブがメインだったから、どうしようと思って、先輩たちのそうファンの方かもと思って、やっぱりいつものピンクが、そうピンクね。今日も可愛い、ありがとう。ちなみに今日お祭りのあれなの、今日は。そうだよね、8月の最初の土曜日、紫に一番、え、そうなの、選手ですね、よかった。赤も似合ってたよ。本当に本当に赤がなんか壊滅的に似合わなくて
大木さん、こんばんは、ありがとうでした。あ、書いた書いた哲司さん、書いた書いた、でっかくサインも書きましたよ。平塚さん、こんばんは、フライズラーメンお疲れ様でした。赤目のっちゃんさん、ヒタン、たらきさん、ヒタン、見たよアメリカ最後の感想も良かったです。あ、そう思う、私あれなどうしようと思ってパニクっちゃって、だから一部の、いちごすごいなと思っちゃった。そう、なんかなんていうの、急にいちごにね、目があったからみたいな感じで、私多分あの場でじゃあ森瀬さんとか、森瀬さんっていうか目あったからあなたでって言われたらどうしようどうしようどうしようってなったんだけど、まあ2部はでも なんかなんかなんて言うんだろう、なんかなんとなく感は感じていたの、まあ、なんか来そうみたいな、近かったし一番手前にいたし、紫って結構さインパクト強いじゃん、 色的に。でうわ待って来そうと思って、なんか最初1部で目が合った人って言ってたから、私そらさな目を見ないようにしててファンの方を見てたのね。そうだけどちょっとこれバレるなって思いながら目そらしてるの、だからちょっとチラって見てたら、じゃあその手前なんか紫の方って言われて、あなんか来る予感がしたって思って、そうで、なんか思うんだけど MC とかコメントとかって MC もそうなんだし、そのライブ後の感想とかコメントって結構先に言っちゃった方がまだ楽な部分はあるの。なんか最後だとなんか締めの言葉プラスなんかあんまり同じようなことを言っちゃいけないなっていう感じがあるんだけど、私全く同じようなこと言っちゃって、そうリエチが会場がすごく暖かくてって言った時に、いや確かに確かに会場はすごく暖かかったんですよ、先輩方のファンとはいえすごい名前を呼んでくださったり手を振ってくださったり、本当にあんな本当にねリエチが言ってたように初心者のランウェイなんか誰が興味あるんだって感じなんだと思うんだけど、本当のモデルさんもいたわけで、そういけない誰が興味あるんだっていう中でそんな温かく迎え入れてくれて、そうだからコメントだけど、あの場で私迷ったの、リエチとどっちが先に言うあれなんだろうと思ったけど、まあ名前的にも年齢的にもなんかここで私が「えそうですね」とか言って最初割り込むのはどうなんだろうなって思って、まあ、最後にしたんだけど、もう本当に本当に自分が何言ったのか分かんないの、忘れちゃっててっていうか、もうその時あの時パッパッパッと思いついた言葉を発してたから何を言ったかは正直覚えてないんだけど、もうマネージャーさんもなんか まとめれてたみたいな私の感想何言ったか、私何言ったか全然覚えてないんですけどどうでしたみたいな、なんかちゃんとまとめれてたみたいなそうって言ってくださったり、まあ、おかしくなかったよってメンバーも言ってくださったんで、ただ本当に多分日本語はおかしかったと思います。そうこんばんは、出たよこんばんは、ゆきさんお久しぶり、ラニメさん家から見るピーターさんこんばんは、そうなんだよね、見た流れの何対応力すごいです、いっちゃんこんばんは、お疲れ様でしたセバスチャン、キョウさんこんばんは、ヒタン、そうモデルの、いややっぱモデルさんってすごいね、すごいすごかった、綺麗、歩き方とかも全てが、いやさすがだな、まあ、それが本職だからまあね、堂々としてないよ、私もう本当にやばかった、手と足同じ動きしちゃってたかも、ごめんね、手と足が同じ動き方をしてたら分かんない、自分でも何どういう歩き方をしてたのか、ひたしゅうさんこんばんは、ちゅうひめなちゃん
ちゅうじさんこんばん、こむさんこんばん。そう、もうなんかさ緊張した、とりあえず一部とかやばかった。そう、でもまあすごいいい経験をさせてもらいました。普通に生きてたらあんな花道を通ることなんてないと思うので、来年も出演できたらいいなと思う所存です。所存です、感じです。今日は疲れねえ、おたるも。みーたんかわいい、パープルが似合う、パープル似合うの私。でも赤よりは似合ってるって言われた。おかしいな私です、小学校の時とか赤着てたんだけどな。みなちゃんも綺麗だよ、ありがとう南光さん。すごいね、ジャクザメさんヒタン、アイカちゃんヒタン。いやそうなの、本当に貴重な経験をさせてもらえた。本当モデルさんを実際に見たり、モデルさんの歩き方を見たり、すごいなって思った。ゆうさんこんばんは。あ、あいかちゃんひーたん、ほんとにありがとう。そうなんだよね、何やったのあれ、無事に終わってよかったんだよね本当に。てか私午前中、まあ、全然その支障が出るぐらいじゃないんだけど、ほんなんか体調悪くなってきちゃって、そう、え、やばいやばいやばいってなってきてたんだけど、まあ多分それは単なる緊張でした。そう、楽しかった、そう楽しかったからまあねあれなんだけど、そう、あと今日はね、まあモバメ見てくれた方は分かると思うんですけど、大好きな人に会えました。大好きな人ってみんな分かる？分かった？あいかちゃんサンフレ、あ、そっか、サンフレッチさんは紫かなのか、サンフレから。確かに、いや分かる、あのね、あの美女は派手な色が似合うって、私あの経験上、私の経験じゃなくて私の出会ってきた中で、私のお友達、あの大学のお友達にもうものすごい美女がいるんですよ。あの結構ミスなんとかをグランプリ取ったりいるんだけど、私その子のことをサマって呼んでるのね、何々様みたいな。そう、二文字の名前の子なんだけど、何様、何様みたいな感じで、ね、言ってるのね。そうで、もうその子はもうめちゃくちゃ派手な色が似合う、もうショッキングピンクとかマジの赤みたいな、ザ赤みたいな、赤色のバッグみたいなに、もう緑の、もうザ緑のズボンみたいな、もう本当にかっこいいし綺麗だし、なんか宝塚を目指してた、宝塚が好きなのかな、目指してたみたいな。とにかくもうめちゃくちゃ綺麗な子がいるんだけど、だからアイドル側ではないのね絶対。でもすっぴんも見たことあるんだけど、めちゃくちゃ可愛いの。だからすっぴんはアイドル側なの、すっぴんはね、すごいアイドル、いやアイドル側じゃないの、綺麗なの、とにかくすごい綺麗なお顔をしてて、まあ、宝塚の役者さんがよくお写真撮られてるじゃないですか、亀子さんみたいな、あの綺麗な、あんな感じの雰囲気の子なんだけど、本当にあの子、その子はもうめちゃくちゃ似合うんだけど、私ってなんかそういう薄い顔だからそう似合わないんだよね。なんか盛りだくさん、確かに TGC ね、確かに頑張ります。ヒータ紫に言うけど、こういうのも嘘、ありがとう、優しい、みんな優しい、意外と繊細だな、繊細繊細だな私かな。何アンドロボさんこんばんは。サッカーわかる、サッカーわかるんだよね。ってことは確かにね、って
ってことだって待って、3紫今、あそうだね、そうだ、赤じゃなかった、そう赤が本当に似合わなくて私どうしようと思って。何こんばんは、えでしょ、確かにそう赤色はねね、違和感でもね、服私服も普段の服も決まってきちゃってるから、自分が着る色って真っ白黒ピンク水色めっちゃザ、そのなんかなんて言うんだろう、ザラさんとかあんまり買わなくて、私似合わなくてザラさんとかの服が、そうぶっちゃんこんばんは、大好きな人、えそうです、わかります、わかりましたか、女優さん、そう女優さん側なの本当に、なんかついこの間もなんか撮ってたよ、ミスなんちゃらなんちゃらみたいな、そうさすがだと思って、なんかその様を見てるとすごい勇気をもらえるの、なんかすごいいろんなものに挑戦するから、そうすごいなって思いながら、とにかく綺麗、あいださんこんばんは、やすさんこんばんは、なんかない、なんか心も綺麗なの赤も似合いそう、わかんない、自分が思ってる以上にあれなのかな、思いすぎ、かなちゃん明日いいよ、ありがとう来てくれて、かなちゃん早起き頑張れ、そうだからね、なんかあんな風になりたいなって思うけど、もうなんかレベルが違う、生きてる世界の生きてる世界のレベルが違うし、なんて言うんだろう、あのね、私が最近流しをしてるじゃん前髪、あれもまあその子の影響なんだけど、結構私なんかもう大人っぽい、なんか大人、まあ嬉しいよ大人大人って言われるのすごい嬉しいんだけど、なんか言われる割にはそんな大人っぽくないよねみたいなって思ってきちゃって、みんなが大人大人って言ってくれるのであれば、それに応えようってなった時に、まあその子が思い浮かぶわけ、その子が思い浮かぶんだけど、その子はもう髪をもうかき上げてるの、かき上げてるとかもうシュッてやるの、そうなんかもうシュッてやるのがかっこよくて、そうその子の影響でもある、ハインツさんは昨日届いたアクリル名刺カード見てニヤニヤしてます、アクリル名刺カード見て嬉しい、アクリル名刺カードってああれか、私のお家にグッズがいっぱいあるんですよ、私のなんか不思議な気持ちなんですよね、そうなんかうわ自分がグッズ化されてるみたいな、グッズのそうなんかアクスタとかもところどころなんか家に置いてあんの、家中のところどころにうわいるみたいな、えまたなんか立ってるみたいな白猫の私が立ってんだけどみたいな、鍵置きのところにみたいな、なんかいろんなところにいるんだけど、家のね家中のなんかもうそうなんかアクスタ、まあ、家族がアクスタを買うってね、ファンの皆さんなら、まあ、一緒にいろんなとこ連れてってくださったり、ライブの時にはお写真撮ってくださったりとか、いろいろね使う用途はあると思うんですけど、家族が持つと、家族が買うと、まあ、お家に置いとくぐらいしかないわけで、でもアクリルスタンドってやっぱ立って飾るものだからっていう、そうアクリルスタンドの概念をちゃんとそう開けずにねそのままにするっていう方もいると思うんだけど、保存用ねみたいな、私そのタイプだったんだけど、私の親はアクリルスタンドだから立つとかなきゃみたいな、なんか袋から出て私は立ってます、家中のところどころに、雰囲気がお嬢、うん、雰囲気がお嬢、いやお嬢様なの、お嬢様なんだけど、雰囲気もなんかお嬢様っていう、なんかなんて言うんだろうね、
うん、ガチのお嬢様だと思う。足屋ですね、お家が。てか2部の開演前何しとったんじゃ、せっかくの2部の開演前は何してたんだろう。お弁当食べてた。名前違う、あ、ごめん、さ、見えてたね、ごめん。イーさん、幻想展、え、幻想展始まったの知らなかった。自分がブランド化で、そう、いや、ブランド化、ブランド化っていうほどブランド化じゃないんだけど、なんか家中に自分がいるのが、ご飯食べてても自分がいるし、そう、歩いてても自分がいるし、そう。相方さん元気もありません。あ、トヨタこんばんは。大丈夫なのかな、トヨタ。唯一持ってるアクスター分解して、えぇ、引き出し、なんでか分解したの。なんで分解したの。そう、芦屋、そう、芦屋の女の子です。芦屋育ちの芦屋のね。いや、これ言い過ぎか、もうやめとく。いや、別に家知ってるわけじゃないんだよ、家知ってるわけじゃないんだよ、家知ってるわけじゃないけど、あの、こう話しててね、芦屋から来てるっていう話をしてて、そう、お家もね、一軒家じゃないんですよ。一軒家じゃないの。てか本物のお嬢様だと思う、その子は。もう本当に本当に生粋のね、ではまた。あ、トヨタ、ゆっくりゆっくり休んでね。ルスさんいた。そういえば昨日はハニカミショート初めて聞いたけど、え、いい曲でしょ、ハニカミショート。ずーっと聞いてる。待ち受けは違ったね、私の、のん、あ、自分の待ち受けが違う。記念館になってるんだ。記念館っていうか、家族がグッズを買うと使う用途が本当に多分わからないんだと思う。自分の娘を別にね、なんかそんな写真撮るわけでもないし、そうだから、なんかお家の中で立ってますね。アクリルスタンドっていう、まあ、スタンドなので立ってます、私はお家の中で。肌触り、あ、確かに、なんかいいよね、肌触り。岡山の芦屋か、違う、大阪の子なの、その子は。大阪の、岡山の子、岡山の友達じゃなくて、大学のお友達だから。あんさん、こんばんは。そう、ゆいかちゃん、ゆいかちゃんね、ゆいかちゃん、ゆいかちゃん、もうゆいかちゃん、いや、まあもうね、ゆいかちゃんレベルだと思う、本当に。入学式でその子を見た時に一人輝いてたもん、もうオーラが違った。あ、あの子何かしてるなって思ったんだけど、そう、輝いてた、入学式で。そう、いや、そう、どこに住んでるとまでは、まあ、芦屋、芦屋ね、芦屋。なんかね、で、その子ね、バイトはしたことがなくって、そう、まあ、そこでまず驚くの、えみたいな、バイトはしたことがないってなって、へーってなってわけよ、ひなたちは。で、え、待って待って待ってみたいな、え、じゃあお小遣い制みたいな。で、なんかお小遣いというかみたいな、なんか自分のなんか口座があって、なんかそこになんかお金があるからみたいな、なんか待って、でもさみたいな、え、なくならないのみたいな、え、何かどうやったら、え、何かどうやったらなくなるのみたいな感じのことを言ってきて、そう、だから多分お母さん両親が多分入れてるんだろうなっていう。実家暮らしだよ、多分。そうで、え、待って、え、ゼロになったこととかあるみたいな、めっちゃ笑われて、待って、なんかこう、なんか
何銀なんかゼロになるのみたいな。いや私もないけどゼロになったことはだけど、あのね結構いつもいいあのあ遊びをしてるから、そうなくならないのみたいな、本当に素朴な疑問、なんか疑問だったのね。ゼロにならないのみたいな。でめっちゃ笑う、なんか口押さえてわははははは、わははじゃないな、わなんかあはははははみたいな感じで、なんかえゼロになるのって言われて、そうすごいよね、もうすごいすごい。でもなんか今はなんかそう、なんかその子そう宝塚を目指してたから、まあバイトはできないわけよ、もう宝塚を目指してたから。だからなんか今は宝塚って多分ね、アイドルのオーディションよりも年齢制限がすごい厳しいんだよね確か、高校生の間かな。そうでもう卒業しちゃったから、なんか今はなんかジムのトレーナーをしてるっていうね。そうでえ偉いじゃんってなったのね。そしたらそうでもなんかパパがやってるところだからみたいな、パパがやってるところだからなんかバイトって感覚がないんだよねみたいな感じ、お仕事っていう感覚がないんだよねみたいな、なんか私一応トレーナーっていうなんか肩書きだけど、なんか資格とかも持ってないから、本当になんかパパのなんかパパが経営してるから、パパが作ったから、そうでもパパはその子のパパはあのジムのあれじゃないです、本職はもっと別のあれなんだけど、知ってるんだけどお仕事もそうパパがジムを作っただけですパパがジムを作っただけで、そこに働いてるっていうね、そうだからまあでもトレーナーと言いつつ、まあ、自分も鍛えれるからって言ってた。すごいなんか今もいろんなあれにコンテスト出てるから、自分もトレーナーっていうあれになりつつ、肩じゃないわ、自分磨きができるからすごいいいバイトだよって言われて確かになって。そうけんちゃんさんなんでやねん。うん、その子ねあの電車で来てる、阪急かな、阪急なんていうの、阪神電車で来てるよ。そうだから多分お小遣いとかじゃないんだと思う。多分その子には自分の口座というものがあって、すっごい私生々しい話してるね、口座というものがあって、そこに、まあ、ご両親が月どんぐらい入れてるのか知らないよ、1週間に10万とか入れてるのか分かんないよ、どんぐらい入れてるのか知らないんだけど、そうなくなるっていうあれではないらしい。そう分かる。お嬢様現金、あのね大学内はカードが使えないから、あの小銭持ってるよ。そうチクチクじゃないそうだからその子私何になるのかなと思って、将来まあ同じアナウンサーのあれだからそういう道に進むのかなっていう思ってるんだけど、そうなんか女優とかに行ってほしい私はそうねかな、かな気絶した、どういうこと、かな気絶したの、どういうこと、えどういうこと、え、わかんないわかんない、そのジムは知らない、ただパパが作った、あのパパのお仕事はただジムのあれじゃないよ、そうもっとすごいあの方ですもっとすごい方です。やったロリンボイさん、おめでとう。家族カードっていうんかな、なんか本当にそこまで、あそこまでガチガチの、だからそのなんだろう、ゆいかちゃんに初めてお会った時にその子と比べ、なんかその子みたいって思っちゃったのね。わこんなお嬢様この世にいるんだっていう あのあれじゃなくって、ああの子と
あの子と、あの子なんか一緒、なんか一緒だみたいな、姉様と一緒だみたいな。うん、アナウンサーなのかな。なんかその子はお父さんのコネで入りそうだけど、すごいいいところに。お父さん本当にすごい方だから。てか今なったんだけど、今全然関係ない話、今ね、目が今震えたの。目が震えたというか振動が起きたの今、こっちの目だけ。最近その現象がすごい起きるんだよね、こっちの目だけなんか振動が起きるの、ブーンみたいな。原因不明です。カプレさんひたん、いや分かんない。そういうジム、その今最近働き始めた、最近でもないけど、そうでも最近行き出したからあんま知らない、詳しく聞いてないんだよね。ヒーター将来的には何しますか。何するんだろう、分かんない何してるんだろう、痙攣かな。そうパパ指ね、確かにパパ指ある。なんかね、おばあちゃんのことすごいね可愛い呼び方で呼んでた。なんだったっけね、ちゃま、おばあちゃま、いや違うな、違う、なんかめっちゃ可愛い呼び方で呼んでたんだよね。そう、これ見たら元気もありません。自律神経、睡眠不足ある、あるのかな、結構寝てると思うんだけど。そう目が、そう振動、痙攣っていうの、なんか痙攣って言い方みんなにあれを与えるかなと思ってあれなんだけど、なんかそうジーンってなるの。その子はゆいかちゃんみたいに言葉遣いも丁寧なの、なんか全てが綺麗、そう全てが綺麗だし、なんか私の中でお嬢様って2種類というか2つある。なんかゆいかちゃんみたいになんかふわっとしたおしとやかな、なんかとろーんとしたお嬢様と、なんかハキハキもう歩くのも早くて、すべなんかなんて言うんだろう、そういうなんかすべなんかなんかなんて言うの、きっちりしたお嬢様がいると思うんだけど、その私の友達はそう、そのきっちりしたタイプです。ゆいかちゃんとはまた逆だね、真逆だと思う。結構かっこいい、かっこいい系って言えばいいの、なんかあの女優の、あの宝塚からあの誰だっけ、女優誰だっけ、宝塚から出た誰だっけ忘れちゃった、あの笑わない先生役した人です。笑わない先生役した人、なんか黒い服着て笑わない先生役した方多分宝塚が出た、あんな感じあの方のような感じです。いやなんかちゃまとかバーヤとかじゃない、あのちゃまとかついてたような気がするんだよね。おばあちゃまのなんかおばあちゃまのお誕生日みたいなってそう書いてた気がする。近田さんバービー痙攣あるある、あそうなんだ、足もよくある、なんかさ怖い。私さんこんばんは。2種類のわかんない、3種類4種類いるかもしれない、いろんなね、いろんなお嬢様がいるのかもしれない。ただ私が今分析してる中でゆいかちゃんみたいなとろーりとしたマイペースなお嬢様と、そうその子みたいにハキハキしてる、結構ハキハキしてる、なんか常に笑顔なんだよね、常に口角上がってるの。なんかもう、まあ、今まで、まあ、私が入学してた時はコロナ禍だったから結構ずっとコロナでマスクしてたんだけど、なんかいつどのタイミングでマスクをシュッて下げられても常に口角上がってるんじゃないかってぐらいもうニコってしてるの常に。そう汚れたこの世の中、いや汚れたどうなんだろうね。あそうだ、天海祐希さんだ、そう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 、天海祐希さん
のようなルックス、ルックスは違うな、ルックスはルックスなんて、まあでも似てるわ雰囲気、かっこいい系。そう、女王の教室、女王の教室ってやつだった。そう、阿久津先生いい加減目覚めなさい。お嬢様世間知らずという感じじゃなかったですか。私あのお嬢様が世間知らずっていう世の中のそのイメージ違うなって思ってて、お嬢様ってたくさんいろんな経験をしてるわけじゃないですか。いや、わかんない、多分一般人の子たちより、いやお嬢様ってよりかはすごいいろんな経験を昔からしてると思うから世間知らずではなさそうなんだよね。なんだろう、世渡り上手なんていうの、なんか小さい幼少期からすごい英才教育じゃないけど、なんかすごい教育を受けてるからこそ逆にそうなんかって思ってて、だからお嬢様イコール世間知らずっていう私の中でそういうイメージがなくって、お嬢様イコールもう何でも何だろう、経験するじゃないけど、なんて言うんだろうね、なんか私たちよりはるかに経験してることは多いから、いろんな、そう。たくさんこんばんは、来た。あら、そのちょ、そう、カラーズさんの今日来たやつですね。シュラクキーはおしゃさんなんだよね。イベントありがとう。ヤマソンさんこんばんは。いやー、そう、次会った時に高級なオープン会乗ってヤッホーって迎えに来そう。違う、そうね、私あのね3期とレッスン場とかでまず最初に会った時におっはーって言うのね。おはようじゃなくておっはーとかの事務所とかで会ったり、とりあえずその日に初めて3期ちゃんと会うと、3期と会うとメンバーそう会うとおっはーって言っちゃうので、おっはー、このおっはーってこの子から来てるの、そのお嬢様から来てて、ごきげんようとかではないの、その子ごきげんようとかではなくて、なんかおっはーって教室入ってくるんだけど、そう、そのおっはーが映っちゃって、結構3期生のみんなに会うときはおっはーって言ってるんだけど、先輩、私とりあえずレッスン場に誰かいたら3期だと思って、なんか音がしたら、レッスンのなんか控え室みたいなところにね、音がしたら、あ、3期の誰かが来てるんだと思って、もう携帯見ながらおはーって入っちゃうのね。そうで、なんか先輩だった時があって、それがうわやばい本当に申し訳ないですって言ってめっちゃ謝ったんだけど、 2.5 期さんね。そう、おはーってスマホいじりながら入っちゃって、やばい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 みたいな。そう、もやさんない。私違うもん。そう、カラーズ、あ、ヤマさん、カラーズ初ライブ参加めっちゃ楽しかった、ありがとうございます、楽しんでいただけてよかったです。おはー知ってる、え、おはーって何、世代とかあんの。私はそのなんとか様が、なんとか様っていうか、うん様が言ってたから、その何、おはーって言うようになった。その子がおはーって入ってくると、あ、おはーって返すから、私たちもそうだから激減よろしゅう。別にあのめっちゃガチガチのご機嫌ようとかじゃないの。そうで、その子は結構何、いいところ、学校もいいところ上がりだから、授業中とか姿勢すごいのかな、綺麗なのかな、スピーンってなってるのかなと思ったけど、全然そんなことなんか伏せたりして、ね、伏せて寝ちゃったりするし、てか結構寝てる。あ、でも違う、伏せて寝ない、その子はなんか書きながらこうやって寝てるの、絶対伏せない、絶対伏せないや、その子。そうなんかもうこうやってこうやって、だから常にこうやってなってんの、私後ろなんだ、後ろでよく見てるんだ、なんか見えるんだけど、もうだいたい授業中こんなになってるの、こんな、なんかもう眠、もうあ寝てるんだろうなってか様みたいな。そう、そう
なんか可愛いって言ってそうで当てられたりすると「はあ」みたいな、そう「はあ」ってなってる、いつも。古いんだ、ゆりんさんに「ゆりんさんにオッハー」とか言えません、絶対言えません。てか今日会えたの幸せだったな、ゆみりんさんに。そうてか一部ね、はけるときに最後私からはけるんだけど、なんか私以降の一部ね、ゆみりんさんとハイタッチしてて、うわ悔しいと思って、私もすればよかった。いや言ってないよ、うんはんって。私3期音がしたから、その控室で、あ3期の誰か来てるんだろうなみたいな、そう、あ3期の誰か来てるわと思って、もうスマホ触りながらおはー、なんかその時に、その日先輩がん、先輩がその日にそのレッスンにいる3期だけだと思ってて、そうよく私おはーって言ってるんだけど、そう浜谷さんなんだよね、そう来ます。お嬢様マックよしぎ行かないイメージ、マクドは行ってた、マクドは行ってたけど、牛丼とか食べるのかな、食べない気がする。あでも毎回その子は毎日食堂だった、食堂だよ、食堂毎回食堂で何買ってたっけ、何買ってるっけ、で結構ね日替わりランチとか食べてたとか、唐揚げ丼みたいな、そう。何に弁慶に響いて、弁慶ってどこ、頭、おはスタじゃん、おはスタ、おはー、そうなんだぞ、信号、何おはー、おはスタ、何それ、おはスタって子供向けの、えおはスタって私が朝見てたやつおはスタって朝見てたやつ、そうてか今日まあ待合室でうーたんと話しててね、まあおなじみの、私が言ったの、うーたんグーチョコランタン絶対知らないでしょって。グーチョコランタンって私お母さんと一緒もろ世代なのね。でひーちゃんに言ったら、え知らないって言ってたけど、写真見て思い出してたの。グーチョコランタンってみんな知ってる、お母さんと一緒のキャラクターなんだけど、逆にじゃあうーたん何のキャラクターだったのって言ったの。そしたらなんか知らないキャラクター言ってきて、あ知らないわと思って、多分グーチョコランタンを見てた時ってうーたん生まれてないやって、生まれる予定もないやみたいな、そう生まれ、もううーたん多分そうまだこの世に存在してないよって言って、グーチョコランタンっていうね、そう、お母さんこんばんは、お疲れ様です、かわいい、ありがとうございます。山ちゃんのそうなんだ、あざとい寝方、そう伏せないって、でもね大学の授業って別に寝ててもそこまで言われないんだよね。なんかパソコンがいらない授業にパソコンを出してたら注意されるけど、別に寝てても別に言われない、そう。ひーたんこんばんね、自分のおつかですみたいな、そうそうそうおつかです、そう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 おつかです、いつかおつかですって言いそう、メンバーにおつかです、いや先輩に言っちゃう、ダメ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 、お疲れ様です、いやそれはちゃんと言うか、今日のメールそう服ね、皆さんこんばんは、それはない豆太郎こんばんは、きのこのごめさんこんばんは、資生堂、資生堂、資生堂と言われるの、資生堂の、ま、ビューラーいいよねケンタッキーは分かんない、その子ケンタッキーの話はしたことない、ただマクドは言ってたよ、うん、なんかマクドの新作がって言ってたいう話をしたことがある。私のそう一番仲いい子がマクドで働いてるから、そういえばマクドの新作がみたいな話を、そう、でもそうだ関西弁はあんまり使わない、その子、そのお嬢様ゴリゴリの関西人なんだけど、何々よねみたいな、そうひたん学食のカツカレー、カツカレーあったかな、ジェネギャ、そうなんだよね、専属シェフのものしか食べない、あなんかね今年のお誕生日は多分もうすぐ誕生日なんだけど、今年のお誕生日何お願いしたのって聞いたのね、そしたらなんか生のピアノ、生の
ピアノを聴きながらお食事がしたいって言ったって言ってたもうさ言うことなんかさプレゼントがそれだよ。生のピアノ、ピアノ伴奏者が目の前で多分弾いてる、なんかなんて言ってたっけな、多分そういう呼び名があるんだよね、そういうビュッフェレストランっていうそういうなんか別の呼び名忘れちゃったんだけど、なんか要するになんかピアノ演奏者が目の前にいてそれを聴きながらお食事をしたいって言ってた。それがお誕生日プレゼントってそうって言ったらうんみたいな。でもなんか去年もしてもらったみたいな。そう T シャツかわいい、ちょっと紫ね、赤よりは似合ってるはずです。バリバリせでしょ、グーチコランタポコポコって。いいと、えわかんない、それかな、わかんない、なんか変、なんか何聞いたことないこと言ってて。そう何 PHS ってパープレありがとう、元気ね、マクド呼びは。そう私マックだったんだけどマクドになっちゃった。もう隠居すぎて学食入れない、学者学食。あーでもね私たちの学食はねどうなんだろう、なんかあんま密集してないんだよね、結構個々でお弁当だったりコンビニだったり、学食ってそんなにね人が集まってないんだよね。名前、え、でしょ。で何だったっけな、まあまずそこもびっくりしたんだけど、今年のカウントダウン、ハッピーニューイヤーっていうよね、ハッピーニューイヤーっていうよね、なんかワイングラスあるじゃん、ワイングラスにハッピーニューイヤーなんちゃらって書いた、ごめんハッピーニューイヤーじゃない、ごめんめっちゃ嘘ついた、メリークリスマスだごめんハッピーニューイヤーじゃない、メリークリスマスだごめん、ハッピーなんでハッピーニューイヤーだなんだろうと思って、ごめん違った、メリークリスマスって書いたワイングラス、メリークリスマスその子の名前って書いたワイングラスをあのおじいちゃんおばあちゃんからプレゼントされてた。そうなんかもうプレゼントそうすごいと思って、その子そう住む世界が違うけど、違うけど話とかは全然めちゃくちゃ面白い、あこの子とはめっちゃ壁が感じるお嬢様だなとかそんな感じは全然なかった。そう須野さんいた、それはガチのお嬢だと思う、本当に関西で、え知らない知らない、わかんないでも生ピアノをそうって言ってた。久美太郎さんこんばんは、紫、えありがとうロースさん嬉しい、紫ね赤よりは似合ってるって、まあ1週間しか違いませんですから、そう危なかった、ごめんね遅くて、全然もう寝ていいよ疲れたよね今日も、全然自信がないでた全然時期、そうごめんハッピーニューイヤーじゃなかった、えなんかコップに書いてたなってこう思い出して、なんか英語の文字がで、なんでハッピーニューイヤー、なんでハッピーニューイヤー名前って入れるんだろうってなった時に、ごめん間違えた、メリークリスマスだってなったのなんでハッピーニューイヤーっておばあちゃんたちがプレゼントあげるんだろうってうんってなった時に、そうメリークリスマスだ、そう、もうものすごいよその子は、本当に私が今まで生きてきた中で一番ですね、トップレベルで入学式に花のなんか丸いね、丸い花の飾りがあるんだけど、その丸の中に入るなんて知らなくて、私入学式の写真ね、なんかお花でその多分お花で 丸いところが、丸い感じのやつがあって、その丸の中に取って取るものだというものは私知らなくて、丸の外で取っちゃったのね。そのお嬢様の子は、姉様は丸の中で入って取ってて、もうなんかもうさ、もう違い、なんかめっちゃ恥ずかしくなっちゃって、
そういうその投稿をすぐ消しました私は。そうインスタに載せてたのね私、その自分が入学しましたっていうあれを。そうでもその子も載っけ、その子とインスタを交換してその子の投稿を見た時に丸その丸の中で入っててめっちゃ恥ずかしいと思ってすぐ消した。いやいや大丈夫いたー小西さんかわいいけど。そうだから本当に本当にね性格もすごく良くてなんかお嬢様だからすごい偉いなんか偉いとかそういう感じが全くなくって、なんて言うんだろうね私のイメージね、お金の余裕って心の余裕って言うじゃん、まさにそうだなって思ってて、だからお嬢様みたいお金がある子ほどなんか嫌だねこんな話するの、お金がある子ほどすごい心に余裕があるというか私のイメージね、そうって思ってる。わかんないけどわかんないけどね、だから お嬢様ほど性格はいい子はいないって思ってる。そうなんかもちろんまあ持ち物も全て結構お高いものなんだけどもう見て誰でもが見ても分かるぐらい持ち物も筆箱まで筆箱だからね、筆箱でも誰が見ても分かるぐらいのハイブランドなんだけど、別に持っててもなんか嫌味ったらしくない、嫌味っていうかなんだろういやらしくないのね、その子が持っててもなんか見合ってるというか、あなんかかっこいいなみたいな。そうカムカムさんいいだこんばんは。オーベルジュ何、オーベルジュわかんない。あそうでも、ま、でもほらまた聞いて、今筆箱とかハイブランドって言ったけど服装はすごくラフな格好できますスウェットとかで全然来るよ、灰色のもうみんながもう想像するような灰色のスウェットに黒の帽子かぶって全然投稿してるごめんそのどうしよう、大阪に住んでる方がその子灰色の服着た子が全員その子ってなったらあと5分やばい。おめでとうお誕生日、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーリア渋谷の団長さん、ハッピーバースデートゥーユー。森先生のバイトない投稿を消さないぐらい余裕、私だって自称インスタグラマーだったから、とりあえず何かあったら投稿してた。事件なんか何かイベントとか遊びに行ったりしたら、おやすみたりやきさん。だけど本当にその入学式の投稿だけはもう恥ずかしくて恥ずかしくって、だって同じ大学の子、すごいみんなおめでとうって言ってる、同じ大学の子がいっぱいさ、まあ、入学したから交換するわけでみんなその見るわけよ投稿で、で大体まあ、あんまり投稿してる子はいなかったんだけど、入学しましたっていうストーリーは多かったけど投稿はあんまりなくって、まあ、何人かいたん、まあ、私含め数人いたんだけど、そのなんかその子は私だけだった気がするの、多分お花の前で撮ってたのが。そうめっちゃ恥ずかしくなってすぐ消したっていうか結構見られてるけどね、多分みんなが見てみんなの一周回って、うわやばいこの投稿めっちゃ恥ずかしいみたいな。そうだから消しました。だけど漏れてたんでめっちゃめっちゃ私一回入学式だしみんなに送ったないな、ブログに載っけたと思うんだけど、あの日なんかビジュアルが良かったの。そう58分ありがとうお時間ですって言われた。そうごめんね、なんか私の話じゃなくって。13位あわおさん、12位ライダーさん、11位みやさんありがとう、10位がゆうゆうゆうさんありがとう、9位がきかぜさん、8位が芝の団長さんありがとう、芝の団長さんおめでとう、7位がいなくん、6位がペンギン兄さん、5位がヘアリーハットさんありがとう、4位がなんこさん、3位がゆうさん、2位が岡山のそぼちゃん、1位がりかちゃんありがとう。おつおつ
そうごめんね、私の話全然今日の話じゃなくて今日の話も結構したこといっぱいあったんだけど、そうまあこうそういうね子もいるんですよ私の周りに。そうすごいよね。そうおつありがとうパチパチパチ毎日ありがとう、こちらこそ、またねまたね。お嬢さん話興味まあね関わることがないよねみんなからすると。そうそうそう、なんかね大学20何歳の21歳。おやすみなさいルーさん、おつ私もこっそりついてそうなんだパチパチパチ。あ俺のうん、明日ぐんない。ねなせんすずさんありがとう、こちらこそ。あやばさんお疲れ様。ゆうさんおやすみ。バイバイみんな。ではまた会いましょう。バイバーイ。